ていただいた曲は浜崎あゆみさんの「ブルーバード」という曲でした。ありがとうございました。私の自己紹介したいと思います。はい、今日もストイックに頑張ります。あなたの視線をロックアップ。ありがとうございます。大学3回生の里あやみです。そう聞いていただきありがとうございました。ありがとうございます。では早速ですが次の人にバトンタッチしたいと思います。どうぞ。バイバイ。